ちら四日市市の泊まりのミニストップです。ポイ捨て禁止とか普通に書いてありますね。なんですけどまさかの燃えるゴミのゴミ箱の上に注射針を捨てないでください。使用済みの注射針については医療廃棄物になりますので一般ゴミと同じように捨てないでください。ご自身での適切な処理をお願いいたします。これ近くにシャブ中が住んでるんですかね。普通にこんなことを大量に捨てないと書かれないもんだと思うんですよ。怖いですよね。今は注射針入ってなさそうですけど